ลองเนี่ยฮะโกโก้ลองกันหลอกให้ถูกไปขึ้นเท่าไหร่น่าแข็งเชื在那边，在那边，在这边，在这边，好，在那边了，在这边。好，我们可以化妆室了哈。あなたの学生じゃないですか？李博士嘛。そうよな。素晴らしい方よ。我干么哩？我都是我。阿里个，我啥个省？哎，我啥个省？主席啊，主席，对，说你是啊，你这外套叫人给你洗。我姓詹，我金，我金喜，詹是有钱叫你找金。姓詹，拿着就好。来，好好好。你就是在录音的啊，不用太过激动。免字啊，啊好好。你看，没啦没啦，一个多。另外长官，没啦，中。唔免怎照就好啊，唔免字啦吼。哦，伊这录音啊。好。帮我照。好。司机安全好，司机安全。好，照相好。好。好，你好。好好，等一下，等一下，等一下。老师。看来。来。衣服给你，咱老师了嘛。比较脏。哎，我好了，来，嘿，来。好了。嘿。要现在照你的，对，嘿，照相哦，来，一二三，好，你可以讲的嘞，只能古话嘞，不，阿弟，你才少年呢，我只能古话嘞，我学完，我都参加，阿弟，好，没关系，阿多啊，恰是阿弟，不是，来，有的失败，继续，谁有那个，来来来，嗨，你好。这个都要争取的，但是你看你安装那个不做争取，很快就死了。因为天上不会掉漆的。来哟来哟！来吧来吧，那个鱼法也好啊。我们要等啊，要吃鸡的，要想办法去跟他要。我们这一次事先都有。那这样好像是抓风。问题是在这些抓风。来的。哈哈哈哈哈哈。
待ってる。待ってる。
哦，是的，这是第六节是十一是十二哈。哦，一节。哦。Hello。嗨，好嘞，回节一点。哎，加一节哈。好，我带拉拉位哈。先週台湾に行きました。ただ私先週台湾に行きました。新平と温泉来あんたも日本人だよ。僕も日本人だったよ。ないない。本当見てお腹痛いなって。内緒内緒。休止だったら注意して。はい、医生早く進来よ。はい、医生早く。ほら、ほら Thank you.
就是台湾去台湾的。他现在要发一份资料给我们。
高一点。你说的是，你说的是，你这样子就是不是在你这样马里的出发点是有的，是不是的？あの、ご挨拶するのはどういうふうに始めたいと思います。では始めます。まずご紹介いたします。今日の歓迎会、東京都議会での歓迎会、古賀俊明先生です。東京都議会議員の。それから同じく、都議会議員の、小磯明先生です。同じく、東京都議会議員の、吉田浩一郎先生です。昨日は、靖国神社での慰霊祭、正殿参拝、同懇親会、引き続き今日は東京都議会の、超党派の歓迎会を、ここに開催したいと思います。一言ずつ、先生方に、ご挨拶をいただきたいと思います。まず古賀先生。皆様こんにちは。よく東京都議会までお越しいただきました。ありがとうございます。今司会を務めてくださって、皆さん大体日本語石田先生のご紹介で今日都議会3名出席いたしておりますけれども、皆様をお出迎えさせていただきました。大東亜戦争ですね、66年前皆さんと一緒に戦い終戦になりましたけれども、ちょうど70年前、真珠湾を攻撃しマレー半島のコタバルに日本が上陸して、この大東亜戦争の先端が開かれたわけでありますけれども、皆さんは日本人として共にアジアの解放そして自由独立のために戦っていただきました。私たちは長い年月をその間過ごしてきたわけでありますけれども、皆さんと常に気持ちが一つという思いで、今日はお出迎えをさせていただいた次第であります。最初にお聴きいただきました、歌は本間正治中将が作りました台湾軍の歌で、その後はですね、李香蘭、山口よし子さんが主演いたしました、渡辺浜子が歌いました、サロンの鐘。皆様、まず歓迎の意味を込めてですね、今日最初に流してお聴きいただいた次第です。日本人でももうこの歌を歌える人はもういなくなって、この本土もですね、歌える人は本当に少なくなりました。知らない人がほとんどなんですけども、今日私朝録音をして今日こちらにお待ちして、皆さんと一緒に聴かせていただいた次第です。共通の歌や共通の言葉、共通の思い、共通の精神があるということで、今日皆様方にお越しいただきましたことをとても嬉しく思います。昨日は靖国神社で、祖国に命を捧げられた同胞英霊の皆様の慰霊祭をやっていただき、明日は天皇陛下のお誕生日ということで、天朝節、この日に合わせてお祝いに皇居にも参拝いただくということで、私たちも皆様を見習いながら共にですね、これからも日本の周りには大変おかしな国もたくさん存在しているわけでありますので、共に戦っていかなければいけないというふうに思っております。先の東日本大震災では、台湾からの皆様からはですね、多くの国から援助を寄せられましたけれども、ダントツ200億円を超えるご寄付を頂戴しているわけです。しかし
大変残念なことにですね、日本の政府は台湾の皆さんの新聞等に感謝の広告を出さなかったわけです。今の民主党政府の新中共ぶりがそこにも伺えるわけでありますけれども、私どもは今日出席をさせていただいてお出迎えをさせていただいて、この東日本大震災に対する皆様の格別のご支援にも厚く御礼を申し上げます。サンフランシスコ講和条約によって、台湾の地位、それから法的国際法的な地位というのが、そのまま未解決のまま今日に至っているわけでありますので、石田先生からもいろいろ教えていただきましたけれども、日本同じ帰属がまだ決まらない以上は、一つのまだ日本に潜在的な、いわゆる権利というものが、国の権利が及ぶということを考えれば、皆様は引き続き私どもと同じ同胞であるということになると思います。そういった法的な地位をこれからもしっかり多くの皆様にご理解いただくよう、一緒に皆さんと進んでいきたいと思います。本当に今日はありがとうございます。ようこそ東京都議会に、おいでいただきました。これから歓迎を申し上げます。私は、現在東京都議会の自由民主党に所属しておりまして、都議会自民党の日体議員連盟とございまして、そこ の幹事長をいたしております。私はまさに台湾大好きでありますし、さまざまな皆様方の思いといつにしてですね、本当に同じような考えで、またいろいろ学ばせていただくところが多いわけでありますけれども、そんな気持ちでいる一人でございます。古賀先生から今お話ありましたけれども、本年我が国では、3月11日の、大変な大きな地震が発生し、大津波ですね、1000年に一度という大変な大きな津波、そして原子力発電所が事故を起こしたということでございまして、その後にですね、実は台風の襲来がございました。台風12号、そして15号という大変大きな台風が我が日本列島に夜来襲したわけでありますけれども、これも大変な被害で実はございました。こういうことで、その中ではいつもいつもですね、このいわゆる発生した後の状況についてご心配を皆様方にしていただき、そしてまた具体的なですね、物心両面のですねご支援を送り続けていただいていること、とりわけ今小川先生からお話がありましたが、200億円で総額ではやはり日本円でいけば280億円をですね超える、それからやはり必要な物資、そして救助隊をですね、どこよりも早くですね、どこの国よりも早く台湾から緊急援助隊をですね派遣していただいたこと、日本国民はですね本当に心から感謝をしておりますし、また台湾に対する思いが非常に強くなっていることはもう事実でございます。そういうようなことで、皆様方のやはりこの大変素晴らしい行動活動でございますけれども、しっかりとまた私も学ばせていただきまして、お互いに連携をですね取らせていただければありがたいと思っております。ここがご案内の首都東京でございますし、この首都東京の中で石原慎太郎東京都知事が、しっかりと今舵取りをしてですね、この日本の国そのものもやはり大きく、変えておこうというこのような大きな志を持っているわけでありまして、古賀先生はじめ吉田先生ともどもにですね、私ども石原慎太郎知事とともにですね今いろんな取り組みをしているところでございます。いずれいたしまして今日本当にこれだけ多くのですね皆様方に本当にこの東京都および東京都庁および東京都議会にですねこれだけお出かけをいただきまして、本当心からもありがたく思いますし、本当感謝でもございます。どうぞ今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございました。東京都議会議員の吉田浩一郎で、ございます。本日は、この東京都議会、このように多数皆様お越しをいただきまして誠にありがとうございます。
私は今現在日本の政権与党でございます民主党の東京都議会民主党の政策調査会副会長、そして民主党の日本台湾友好議連の常任幹事という役職をいただいておりますけれども、そういう党における立場とは関係なく皆様にご激励と本当に連帯の気持ちをぜひお示しをするために古賀先生のお声掛けをいただきまして本日は参りました。もう半世紀以上にも及ぶ国際的な困難の中で皆様方がこのように国際的には正当性があるご主張のもとにきちんとした旗を立てて、そしてこのように訪日をしてくださっている。我が日本は台湾に駐察をしていた前の大使が台湾の国際的な地位が未確定だという当たり前の日本国政府の立場を表明しただけで更迭をされた。このような非常に不自然な非合理的な状況が続いておりますけれども、私どもこの3人の都議会議員も含めて志のある日本の政治家がしっかりとした日本を立て直して、そして真に台湾の民を代表される皆様と共に、同胞である皆様と共にこの東アジア、今共産党中国にの脅威にさらされている東アジア全体連帯してですね、この我々同胞皆様と一緒に東アジアの平和、そして民主主義、こういうものをきちんと確立をする。もちろん日本と台湾それぞれのきちんと自らの意思に基づく意思決定をしていける、こういう国際社会を作っていくために私も必死に頑張ってまいりますので、皆様のこの活動がますます広がりますように、日本においても台湾においても認識を深められ、そして支持が広がりますように、私どももお力添えをすることをお誓いし、そして発展をお祈りしつつお祝いのご挨拶にさせていただきます。本日は誠にありがとうございます。では曽根主席、ちょっとご挨拶をお願いします。台湾民政府を代表いたしまして、私主席の曽根ですが、よろしくお願いいたします。今こんな盛大の歓迎のは私たちのこの3日間で初めてです。本当に嬉しく思います。また先生たちからの言葉、古賀先生からはもうなんか前回会った時よりも台湾を理解したような気がいたしまして、ありがとうございます。台湾のことを、そして台湾の歌、台湾のことに強調した、台湾と同じ共有した言語であって文字であって文化であって、台湾人は日本人の同じ同胞という言葉、本当に励まされております。ありがとうございます。牛田先生から台湾が日本との関係はについて、特に日大議員連盟のことを言って、私いつでも日華議員連盟しか知らないけど、日大を聞いたらこんな議員連盟あるのかな、本当にありがとうございます。それに私は強調したね、日華と日大は全く違う組織であるということ。で先生がそこだけ台湾人が今回の311の大震災による日本に応援、これは自分の母国に対する応援という気持ち、同じ同胞の中に苦しんでいるならば台湾人も苦しんでいるけど、相手一緒にその苦しみを味わっていこうと、そういう気持ちだけです。残念ながらその応援の気持ちは中華民国政府によって9割ぐらいは台湾人です。1割だけは中国人。だそこをご理解していただければありがたいと思います。また吉田先生からは今後東南アジアを含めて中華民国ということが、実は古賀先生ではないような気がする、全ての国会議員青子たちのあれ中華民国じゃないですかって、私たちははっきり言って台湾と中華民国違う、ね、で私たちはネイチ台湾人は日本人であるというような気持ちをして、今は中華民国によって不良占領されている状態で、
私たちは地位もない、主権もない、66年間政治連合国にあるということ、台湾は全てのメディア、例えば台湾民政府は誰も知らない、小川先生は知らない、こんな無名の方なんで私たちに来るかということ、もし民政府が立ち上がって旧館民国これや反乱罪でみんな銃殺されるでしょう。幸いにして私たちはアメリカ軍政府の指導のもとに、そしてサンフランシスコ条約に従ってできた民政府です。ちょうど沖縄が日本に返還と同じプロセスを歩んできております。これからのスタートです。皆さんのご指導と協力をお願いしたいと思います。台湾は自分の祖国は日本というその思いで今回靖国神社参拝、昨日この靖国神社参拝によって私細胞を読ませていただいた、その厳かな中にそれこそ私たちの心の寄るところであるという感じました。そして明日は 天皇のご生誕の参賀に行きたい。私たちは天皇の顔を見て、あ、私たちの天皇こういう人です、今後もできれば日本と共に共存共栄して、そして日本の自治国になるか、あるいは私たち総意として自分の国を作るか、それいずれは先のことですが、まあ、しゃたり私たちは全員、皆さんは日本人でしょうか。そうです。よろしくお願いいたします。今度よろしくお願いいたします。ではこの後ですね、都庁の見学、機械と途上ですね、大体2時間ほどを予定してます。ではそういうことで都庁を見て帰りましょう。でその前に、ありがとうございますと、先生方にご挨拶いただければ、ありがとうございました。ありがとうございました。もう間もなく台湾民政府は国を取りますから、よろしくお願いします。でここには戻りませんか、ね、あ、そしてね、ちょっとね、私たち一つの歌を歌ってよろしいですか。あ、どうぞ、はい、ポロモサソン、はい、セイさん、あと一つね、台湾の歌はい、曲は連休を歌って踊っている、あと CD はここに使いますよ。Jara Mahavana Ngah
部落的调，因为我们来到日本，我们看到我们部落的长辈，我们的祖先，我们的家人，在我们的靖国神社里面，我们要用我们部落的古调来献给我们在日本靖国神社这里我们的先人。たった今皆さんにご覧いただいた、歌っていうのは我々パイワン族、昔から伝われてきた、歌であり踊りではあります。あいやあやしつやないあいやあかしいつわや今ざむあまぷやだいあすばなすないとわなばるごあいやまやてゃぶぶわいあいやまなぶぶあいのみだがさまなさつみくさむなのいにすたすなやマサロー、ブブー。代表打雁。